来过了，那你再次来到台湾，可不可以跟大家分享一下感想呢？今回の初めての台湾ではないそうなのですが、はい、再び台湾に来た感想を教えてください。そうですね。まあ台湾は本当に何度も来させていただいているので、すごく自分にとっても大切な土地の一つなんですけれども。今回こうしてまた違った形で新しい経験をさせていただいて、とても興奮しています。因为其实呢，我不是第一次来到台湾，可是台湾对我来说呢，真的是一个非常重要的地方，所以可以再次来到台湾跟大家见面呢，他感到非常的开心哦。但是这次来到台湾之余哦，你是第一次来到信义成品吗？哦，有没有什么样的第一感想想要跟大家分享一下？どうですか？台湾に来られてこの製品書店も初めていらっしゃいましたか？そうなんですよ。初めて来させていただいたんですけれども、とっても素敵な、まあ書店だけじゃなくて、本当にいろんなものが売ってあるとても素敵な場所で、はい、感動してました。はい、没错，他是第一次来到呢诚品新店，而且呢，他有逛了一下周围，他觉得整个氛围呢非常棒之外，他突然发现，哎，其实不是只有卖书，哎，有卖很多的东西，所以他非常喜欢这个空间，也希望呢你在工作之余，可能等一下收工的时候呢，可以好好逛一下诚品，好好的放松一下。但这次呢，我们是一个时尚结合阅读的活动，我们也非常开心呢，能够邀请到编辑梁泰先生来到现场哦。梁泰先生这次可以受邀担任我们 Reading Show 的嘉宾，有什么样的感想呢？どうですか？今回このようなファッションと読書をコラボレーションされたこのような Reading Show に参加できて、ご感想を聞かせてください。はい、今日ここに来るまでどんな風になるか想像できなかったんですけど、ここに来てとても素敵な空間で、なんか全てがマッチしていて、自分にとっても新しいこうインスピレーションになる機会でした。因为呢，他其实在今天正式来到这个场地之前，他一直没有办法想象，哎，到底资料当中提到的一些东西是什么？可是他来到现场之后，发现，哎，突然所有的画面都可以 match 起来，连接在一起了。那你觉得呢？你看呢，我们这次的场地。有这样子的66号公路啊，以及呢，还有我们工厂的部分，对不对？还有整个 party 的氛围。どうですか？今回の会場について、実は本の中のね、はい、シーンを抜け出して、ね、はい、本当にそのザトリップの世界観がまた面白く表現されているなと思っていて、皆さんが座られているシチュエーションもまた全部違っていて、新しくて僕はとても好きです。没错，他来到这里呢，完全可以感受得到呢《The Trip》这本书当中的一些世界观哦。而且他看了一下周围，就是大家做的可能背后的部分呢、啊，也都有里面的一些场景，所以他觉得相当的特别。那当然，这一次呢，我们有相关阅读，对不对？我们也想要问问梁泰先生，因为我有听说过梁泰先生是出生于艺文世家，可能从小的时候就有接触到音乐啊、唱歌啊、表演等等，可是好像。私底下也有阅读的习惯，我们来跟梁泰先生聊一聊。そのプライベートでも読書をされる習慣があるようなのですが、はい、本を読むのは好きですか？本を読むのは好きですね。本当に10代の頃もずっと読んできたので、はい、本はなんか自分にとってもすごく逆に頭をリフレッシュさせてくれるようなとても大切な存在です。はい。他自己非常喜欢看书，而且他说呢，十几岁的时候就有在阅读这件事情，而且他反而觉得，其实有时候阅读的时候是可以让整个脑中 refresh 的。可是我也蛮好奇，你有特别喜欢的书籍的类型吗？でも読書の中で、例えば好きな本の種類とかカテゴリーってありますか？そうですね。まあ本当にいろんな本を読むんですけれども、小説だと結構ミステリー的なものとかが多いです。他是会读蛮多种类的一个书籍哦，但是如果是小说，他喜欢悬疑耶，有没有觉得很有反差？因为大家我不知道各位有没有看过，他有演过王子的形象，跟王子的形象呢是有一些些反差的。那除此之外呢，他には何かおすすめの本とかはありますか？有没有一些特别的书籍？因为我没有听说你好像也有准备。私読的一些閱讀清單、今回はブックリストをね、いくつか用意させて、ね、はい、並んでるとお伺いして、はい、その中から。すごい幅広く用意
させていただいて、自分の中でいろんな心に残っている本を選ばせていただいたので、そちらもぜひ見ていただきたいんですけれども、まあなんだろうな、ドマドメイプルソープのフラワーっていう写真集を僕入れたんですけど、それはなんか自分にとってもなんかなんだか別世界に連れて行ってくれる大切な一冊だったりします。他这次呢，其实有帮我们整理了心中的一些推荐的阅读清单，然后好像呢，在我们三楼的书店这边呢，也有一区就是片寄凉太的选书区哦。那么除此之外呢，他也有提到他里面呢，除了有各种他推荐的类型的书籍之外，里面还有一本写真集。歌手だったり俳優さんだったり、最近はなんか声のお仕事もされてると、そちらは少し。紹介していただけないでしょうか。そうですね、まあ、台湾でも8月の9日に公開になったアニメーション映画の君と波に乗るたらという作品でも声優に挑戦させていただいたりとか、まあ、自分にとってもいろんな活動が本当に一表現者としての経験にとてもつながってますね、はい。因为呢，其实今年的八月十呢，他有配了一个动画片，不知道大家有没有听说，就是《乘浪之约》。那这里面当中呢，他也觉得说，哦，其实他在情感上的一些表现呢，都有表现在这个旁白当中哦。但是你有没有觉得阅读是可以帮助你在这些情感上的发挥吗？読書をすることによってこの声の表現だったり演技上の表現だったりサポートしてくれる部分はあると思いますか？そうですね、やっぱり言葉を学んで、やっぱり自分の中に言葉が増えていくことで、やっぱりその思いだったりとか、本当にそういうお芝居の中での表現だったりとか、もちろん歌もそうですけれども、すごくつながってくるんじゃないかなと思います。有，他也认为，就是像是语言类的东西，或是一些文字上的一些叙述呢，其实对他来讲，这些吸收都可以帮助呢，让他在演技上的一些发挥。你有没有学什么中文啊？我看你刚刚呢，这个自我介绍讲得非常非常厉害，你之后会想要再更深入的学中文呢、啊？说到语言，你蛮有天分的感觉。先ほどもその。言葉などをおっしゃっていて、その、はい、一番最初の、ね、中国語もすごいイントネーションが素晴らしかったので、今後また中国語を学んでみたいなとかありますか？そうですね、もうこれはなんか少しでも応援してくださる方だったりとか、そういった方たちと自分の言葉でつながれたらなという気持ちがずっとあるので、勉強し続けたいなと。没错，他也希望呢可以多学几种语言，然后可以用自己的方式直接用在地的语言呢跟大家做一个接触哦。那其实今天呢，我们邀请到片寄凉太先生呢来到现场，我们其实在白天的时候也有举办了一场见面会，然后媒体联访，一直到现在哦。那当然这一次呢是我们阅读结合时尚的一个活动，大家有看到吗？这身王子的优雅王子的装扮，想要问问片寄凉太先生，他关于时尚穿搭这一块呢，有没有一些研究？你先跟大家先介绍一下今天的这套服装好了。そして本当にファッションについてもね、インスタグラムとかフォローして、なんかいろいろねファッションについてもシェアされてる時があるので、まずは今日の着こなしを少し教えていただけないでしょうか。そうですね。今日はまあジャーナルスタンダードさんのアイテムも入れさせていただいて、すごくまあシンプルなんですけれども、このパンツの素材とかもこのセットアップの素材すごく着心地が良くて、着てて楽なアイテムでとても綺麗に見えるので、すごく僕はいいなと思ってこれを選びました。这其实他自己选择的这套呢，就是来自 Journal Standard 的一套衣服，当然是西装的呈现。只是说他在材质上面呢，他觉得弹性很好，伸缩度很好，所以在穿起来的时候非常舒服。除了呢可以让自己有很挺，然后很体面的感觉之外，穿起来舒适自在最重要。那除此之外呢，你平常比较喜欢尝试的时尚风格是什么呢？那么普段その気になっている格好とか好きなファッションなどのスタイルはどんな感じですか？そうですね、まあ、結構きれいめなすごくモードなものとかそういうものをいつも選ぶんですけれども、なんかあとはシンプルなものにもなんかこうアートがこうグラフィックとして入ってたりとか、そういったものも選ぶのがすごく好きです。
他蛮喜欢的比较有气质有质感一点点的单品之外也喜欢mode的戏对日本有一个说法就是mode的戏的一个穿搭除此之外他也非常喜欢像是在服装当中呢有结合一些艺术啊或是可以看到一些意象的这样子的一个服装哦那这一次呢其实为了这一次的活动还有呢你自己本身的企划 Express My Mind 呢好像有企划合作推出了跟 Journal Standard 推出了这个联名系列的一些商品对不对是不是可以请你跟大家分享一下呢今回はこのイベントもそうなんですが Journal Standard さんと一緒にね連名して何かを、はい、出されたそうですがそちらをご紹介していただけないでしょうか、はい、そうですねあのホワイトティーのシティシリーズっていうのをあの一緒にコラボレーションさせていただいて自分のプロジェクトとジャーナルスタンダードさんで白の T シャツを6種類あの6都市のイメージと合わせてあの作ったんですけれども、これもすごく自分にとってはあのずっとやりたかったアイテムの一つだったのでこういった素晴らしい形で実現してくださったジャーナルスタンダードの方たちにも本当に感謝しています。因为其实他心中呢一直就很想要来制作一个白 T 系列的产品哦，所以这次呢也非常开心，可以透过这样子的活动以及呢他的Express My Mind 这样子的企划呢，跟这个 Journal Standard 进行合作，并且推出呢他这个系列非常的好玩哦，它会分成各大六大城市。所以大家可以看到包装上面就有来自六大城市不同的一个意象之外呢里面的 T 恤每一件都长得不一样哦所以呢听说今日からねなんか発売されているよね今日もこの、あの、繊維書店内の、あの、ジャーナルスタンダードでも、ポップアップをしていただいたりとかしていてあの本当にその白の T シャツっていう何も書いてないものであのこのアジアの6都市がつながるようなそういった願いも込めてあの作らせていただいているのでぜひ見ていただけると嬉しいです。所以稍待一会呢，在会后也欢迎大家可以到一楼 General Standard 来看一下这些商品哦。今天呢，我们的 T 恤就有展示出来哦。他也希望呢，能够透过这样子的一个白 T 的概念，想要告诉的就是，哎，其实全世界整个城市、整个都市全部都是连在一起的。那最后是不是可以趁着这个机会，好好的跟大家呢来介绍一下你未来近期有什么样的规划，或是一些新作品要跟大家见面吗？それでは最後にですね、今後何か新しい計画や作品がありましたら教えてください。はい、そうですね、あの近いもので言うとあの午前0時キスしに来てるという日本で公開される映画があの台湾でもあの上映することが決定してそちらもぜひ楽しみにしていていただきたいです。あとは、まあ、ジェネレーションズグループに自分も所属しているのでグループとしてももちろんですけれども個人のそのエクスプレスマイマインドというあのプロジェクトの中でもあのまたこうしていろんなアジアの地域でいろんな方たちとつながれたらなと思っているのでぜひぜひ期待していただけたらなと思います。接下来呢，因为他主演的一部电影《午夜零时的吻》呢，即将在年底的时候上映，也希望大家可以呢多多支持。除此之外呢，因为他也有这个 Generations 一个团体的工作，对不对？他也希望呢可以在这个团体的当中发挥更好哦。当然还有刚刚提到的他个人的一个 Express My Mind 的一个计划呢，也希望呢往后大家可以多多支持他。我们当然也希望呢未来可以看你。在亚洲各地甚至世界各地的发展呢越来越好啦。ありがとうございました。今後の発展を期待しております。ありがとうございました。